はい、長らくお待たせをいたしました。定刻になりましたので、第3回のですね、NPO 法人東京都防災士会の定例セミナーを始めたいと思います。会議の開始に先立ちまして、私どものですね、防災士制度のきっかけとなりました、阪神・淡路大震災が起こった日も近いということでございますので、皆様のご賛同いただければ、1分間の黙祷を捧げた後に開始をしたいと思いますが、いかがでしょうか。ありがとうございます。それでは、着席の方は着座のままで結構でございますので、それでは黙祷。はい、お直りください。それでは早速開始してみたいと思います。今日は東京都都庁から、それから東京消防庁の方ずつですね、講師の方をお招きして、合計4名の、豪華な講師陣の皆さんをお招きして、皆さんと意見交換をしていきたいという印象でございます。それではですね、会議に先立ちまして、大林理事長から一言ご挨拶をお願いいたします。NPO 法人東京都防災士会の理事長をやっております、大林と申します。本日はようこそおいでくださいました。ありがとうございます。こうやって見ると、お見かけした方が多いので、会の趣旨は、十分ご理解いただいているとは思いますが、念のため、初めての方もおられると思いますので、この防災士セミナーというか、東京都防災士会は、大きなその事業方針の柱の一つとして、公助と共助の橋渡しをやっていくということを打ち出しております。それは、これはいろいろな考え方あるとは思うんですけど、私は個人的には、もともと海上自衛隊の OB だということもありまして、こういう震災時に得てして何かあれば自衛隊の人が助けてくれるとか、いや、これはもう都庁の人とか区役所の人がしっかりやってくれないと困ると言いがちになりますが、はっきり言って、そういう災害時、自分の身を守ったり、自分の大切な人を守るっていうことは、自分自身がまずは動かなきゃいけないっていうことを知っていただきたい。そのためには、じゃあ実際工事はどういうことをやっているのかっていうところを、いわゆるパンフレットみたいなところに書いている文字面を読んだり、あるいは言い方難しいですけど、その一般的には、悪いことは言わなくて、いいことばっかり言うようなことではなくて、実際に、その工場を担当している皆さんと、フェイス2フェイスで、あるいは意見を言って、私はこういうふうに思ってるんだけど、実際はどうかっていうところを、確認できる場を提供していきたいという趣旨でこういうことをやらせていただいて、で東京都においては、その工場の大きな組織である東京都庁、東京消防庁、警視庁、陸上自衛隊第一師団の皆さんのご協力を得ることができまして、逆に言えば、各組織の方からは、ぜひそういう機会を利用させていただきたいということを言っていただいて、そういう機会を今後も設けてまいりますので、ぜひそういう趣旨でその自分自身を守るために活用いただくとともに、できればですね、いろんな方をこの中に巻き込んでいただければ、東京都全体としていざという時の備え、あるいはいざという時に一人でも多くの人間が助かるということにつながるのではないかと思いますので、そういう趣旨を頭の片隅に置いていただければと思います。本日は東京都庁から総合防災部防災戦略課の統括課長代理をやられている鈴木様、東京都の住宅政策本部民間住宅部マンション課の総括課長代理をやっている北爪様、東京消防庁防災部防災安全課課長補佐兼地域防災係長をやっている高本様、および石野様の4名に来ていただいてますが、よろしくお願いします。皆様、改めまして、こんにちは。こんにちは。東京消防庁のですね、防災部っていうところがありまして、そこの、4課あるんですけど、そこで防災安全課、地域防災係長というものをやっております、河本と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まず東京都はですね、本当東は、江戸川とか足立とか、で、西に行くと奥多摩、檜原村とかですね、もう山、川、海、
いろんな顔を持ってます。で、一概に震災といっても、それぞれ被害が大きく異なるとは思うんですけど、ただ、一つ火が、火災が発生すると、延焼拡大する恐れがあります。一家庭の火災がですね、二家庭、10家庭、どんどん重症していってしまいます。なおかつ、風ですよね。風速によって、延焼するスピードは愕然と違います。これは本当関東大震災でも、まさに物語っているのではないか。で、昨年度は関東大震災から100年。で、まさしく今年の1月17日は、阪神・淡路から30年という節目な年になりますので、ぜひともここでですね、都民の皆様方にも、今一度考えていただきたいと思っております。私も今、所管している部署はですね、防災訓練を推進していく、部署になっています。あと、皆様方もご周知おきの方もいらっしゃると思いますけど、東京消防庁防災館という、私的には非常にいい施設だと思ってるんですけど、施設を持っています。なので、なかなか町会とかで入っていらっしゃらない方とかいらっしゃると思うんですけど、町会は町会で訓練、毎年定期的にやられているとは思うんですけど、もし、皆様方のお友達とかで、訓練とかに参加できない方いらっしゃったらですね、立川、本庄、池袋って、ちょうど等間隔でいい塩梅に防災館ありますので、ぜひともご利用していただきたいと思っております。やっぱり身をもって体験する、経験するっていうことが非常に重要だと思いますので、ぜひとも、そういう場でですね、防災館等で防災訓練していただければと思っております。まずこちらですね。令和4年の5月に東京都さんの方で被害想定っていうのを見直し、10年ぶりに見直しをされました。いろいろな条件、不燃化とかですね、建物の不燃化とか、あと道路を拡張したりとか、そういうものによって、被害想定自体は、10年前と比べて、被害の方が減少してはいます。ただ、一方で、首都直下地震、東京も含めてですね、東京も含めて、いろいろと活断層はありますけど、特に都心南部直下地震と言われているところと、多摩東部直下地震、のところで、もし発生した場合には、かなり被害が大きくなるというふうに言われております。それぞれ、都心南部直下地震と多摩東部直下地震の、それぞれの被害の内訳になりますけど、一番下ですね、火災、なんか一見少なそうに見えると思うんですけど、これ、あくまでも出火件数であって、これが燃え広がっていくということを忘れてはならないです。で、こちらの情報は、東京都さんのホームページ、見られれば、皆様方のお住まいの墨田区とか、江東区とか、練馬区とか、いろいろと被害想定出てますので、ぜひともそういうところを見ていただきたいなと思っております。はい、次なんですけど、こちらがですね、東京消防庁で消防職員が実際に、指導を行った件数になります。あと、参加者数になります。で、過去5年の数字を出しているんですけど、もちろん令和元年度より前、平成30年とか29年というのは、非常にこの数よりも、件数、参加者数、かなり多いです。ただ、見ていただくと分かるように、コロナ入りましたよね。コロナの令和2年度、極端に参加者数は少ないです。当然ですね。対面でできなかったので。で、今、徐々に令和5年度、こちらの方も結局は5月8日でしたっけ、に、5類の方に、移行になりまして、対面してもいい形になりましたので、若干の数の、増えはあるんですけど、さほど、その一番ピーク時に比べて、なかなか訓練参加してくれる機会もなく、あと、参加する場所っていうんですかね、町会さんも結構このコロナ禍で、もうやんなくていいっていうところもなんか出てきているというようなお話もちらほらと聞こえたりしていますので、ぜひともちょっとそこら辺の底上げをしていきたいなというふうに考えております。では次お願いします。で、我々なんですけど、
今現在、当然のことなら、皆さん方も多分、防災訓練参加されたことはあると思うんですけど、例えば公園とかに集まって、消火器の扱い方とかですね、そういうものは、やっていらっしゃるかなとは思うんですけど、こういう実践的な訓練、この街角防災訓練って我々ちょっと呼ばさせてもらってるんですけど、実際にこれ見ていただくと分かるように、実際に自分たちの住んでいる街区、街ですね、の消火栓を実際に自分たちで開けていただいて、例えば町会さんとかが持っているスタンドパイプを接続していただいて、本当に伸ばして、放水するというような実践さながらのですね、こういう訓練を、我々推奨しております。ただ、なかなか、このホースを伸ばしたりしてますので、道路使用許可が必要になったりとか、いろいろとあるんですけど、ただ、最終的にはこういう、複合的なですね、実践的な訓練の方を、やっていただきたいというふうに、各消防署の方にも、お伝えをしております。ですので、もしお住まいのところの、町会等に入っている方がもしいらっしゃったら、こういうものをやってみたいという提案をですね、どんどんしていただければなと思っております。では次のです。あと、先ほどもちょっと言いましたけど、なかなか町会さんも防災訓練、なかなか進められないっていうお話とかですね、あと、そもそも訓練をどこでやってるかっていう提供の場が、皆さん、その術がないっていうことの話も聞きまして、前からやってるんですけど、今年度は特にですね、消防署の方から、どんどん、今までって要請があって、行って指導するんですけど、これからは、この、出向いて、プッシュ型って言ってるんですけど、プッシュ型防災訓練をちょっと進めていこうというふうに考えております。で、例えば、大規模な商業施設、例えば伊東洋華堂さんだとか、なんかそういう商業施設のところに、消防車なりですね、今ちょっと映ってますけど、うちの方で街角防災訓練車っていうちっちゃい放水ができる車4台、保有しておりますので、こういう車を、フルに、使ってですね、どんどん、出向いて、防災訓練の方をやっていきたいというふうに考えております。またですね、ごめんなさい。また下の方、外国の方、今、東京都内に外国、在留の外国人の方、年々増えておりまして、今年だけでと本当に5万から10万ぐらいで、推移していると。今、東京都内に約70万人の方が、住んでいるというお話も聞きますので、やはり外国の方もですね、我々の方もターゲットにしながら進めていきたいと思っております。はい、次お願いします。で、マンションなんですね。マンションでの防災訓練。先ほど言いました、通常の防災訓練もそうなんですけど、よりリアルに臨場感ある、ちょっと防災訓練の方を、やりたいということで、昨年度、この AR、訓練機器っていうゴーグルを活用したものを推進しております。で、こちら AR 訓練機器なんですけど、今、当庁に10台、ありまして、屋内で実際に住まいのところの、例えば共有部分とか、そういうところにですね、仮想の火を、つけてですね、そこで消火する、訓練を体験してもらったり、あと消火の他に避難、今、真ん中のスライドなんですけど、こちらのように煙ですね、が落ちてくるような、例えばここの部屋だったら、煙があると。で、薄い煙、あと濃い煙、何段階かに分けられて、体験できるものもありますので、もしマンション、先ほどのマンションに住まわれている方いらっしゃるというお話ありましたので、ぜひとも消防署の方に行っていただいて、こういう資機材等がうちの方も準備しておりますので、使いたいというようなことを言っていただければなと思っております。はい。実際にですね、AR 訓練機器で活用したものになります。このような、中規模なマンションで、実際に行ったもの。じゃあ、次お願いします。
あとはちょっと大規模っていうんですかね、大きな、ところで、実際にAR 訓練機、右側のところなんですけど、やったもの。っていうものがあります。今、こういうような形で、外では実際に水消火器っていうんですかね、訓練だって言われてますけど、そういうもので実際に水を出してやる訓練。あと、中で実際に自分事として捉えてもらうように、AR 機器でやってもらう訓練など、複合的にやっていただく、訓練の方を、もうできますので、ぜひとも、ご活用していただければと思っております。で、私からちょっと最後になりますけど、今、今年度、これは東京都のですね、生活文化スポーツ局さんの事業にはなるんですけど、町会とマンション、みんなで防災訓練という今取り組みをですね、生活文化スポーツ局さんの方でやっておりまして、その中の、東京消防庁としての、連携としては、防災訓練指導のところに特化していますけど、こういうものをやっております。で、今年度の申請はもうすでに終了は、していますが、こういうものをやっています。ちょっと情報提供になっています。で、ごめんなさい。これが最後です。最後にですね、マンション対策についての動画ですね。消防の観点で、作っている動画の方を、今年度、今制作しておりまして、おそらく2月とか3月とかになってしまうんですけど、完成する予定になっております。また、チラシ、どういうところを気をつけてくださいねっていうような、チラシの方も、合わせて作成しておりますので、年度明けですね。なので、4月以降にはなろうかと思いますけど、そういうものも、もしかしたら東京消防庁の公式 YouTube チャンネルとか、そういうもので、随時流させていただこうとは思っております。あとマンションにお住まいの方へチラシとかですね、そういうものも、お配りしたいというふうに考えておりますので、こちらの方も情報提供になります。私の方からは以上となります。ありがとうございます。続きまして、私、震災対策課の震災対策課長をしております、磯と申します。よろしくお願いいたします。私、名前の通り震災対策課というところで、主にやっぱり震災対策というところをメインで、当庁の中でもやっている部署でございます。今回はですね、能登半島地震ですね。で、昨年起きてからですね、6月ぐらいなんですが、現地の、マンション管理会社様、6社ほどですかね、直接ヒアリングさせていただいております。で、その中で出てきたものをなるべくそのままの形でご紹介させていただきたいと思います。はい。あくまでヒアリングですので。はい。で、その前にですね、ちょっとこちらの絵を見ていただきたいと思うんですけども、地震への備え、パッと浮かんだもの2つお答えください。としております。2つお答えいただきたいと思いますけど、どなたかパッと思い浮かんだものありますか？これ正解はありません。水とトイレ。水とトイレ。他には何でしょうか？水と現金。水と現金。ありがとうございます。これですね、下の方を見てもらうと分かるんですけども、実は9都県市、東京都、千葉県、神奈川、埼玉、で、あと政令指定都市合わせて、9都県市というものがございまして、で、その中のちょっと防災部局になるんですけども、そことですね、共同で作ったものでございます。で、さらにそこに消防本部を加えまして、15機関で、広いエリアで、これを見せることによって、より効果的な皆様の頭の中に残るようなものということで、東京都だけだと東京都内しかちょっと掲示できないんですけども、これ9都県市でやることで、多くの人が見れるということで、今回はちょっとうちが中心になりながら、ちょっと巻き込みながらやらせていただいております。はい。で、こちら、一応ポスターとして、実は複数の、鉄道会社にはもう配っておりまして、時期出てくるかなと思います。で、次のページお願いします。で、この中で我々が書いたのは、家具店対策と初期消火っていう2点です。はい。で、こちら正解は先ほど言いました通りありません。ただ、ちょっと消防の視点からですと、この2点に気をつけていただくということで、事前の備えというところです。どうしてもですね、やっぱ地震の
備えというところで、昨年は南海トラフ地震の準備情報が出されました、初めて。その時メディアでもですね、家具類の転倒落下防止してくださいよっていうのを、実は相当メディアの方でも言われておりました。っていうのも、事前の備えって意外とありそうで、やれることって実は少ないですね。はい。で、家具転対策なぜやるかっていうところですね、まずは怪我をしないっていうところでございます。で、怪我をしてしまうと、正直その後に今度避難生活が始まります。で、避難生活始まる前にも、今度はその3日間ですかね、おそらく救助に関する時間が出てきますが、そちらで、怪我してる人がいなければ、その方は今度救助に回れる。まさしく救助ですね。救助ですね。救助の部分に回れますので、やっぱり怪我をしていただくっていうのは非常に良くないのかなと。怪我をしないためにできることは何かな考えていくと、家具店の対策に尽きるかなと思います。はい。で、怪我をしない結果、この避難生活に入ったとしても、より、なんですかね、ちょっと言い方失礼なんですけども、避難生活は怪我をしている時よりもしやすいのではないかなというのは、皆さんも想像に難しくないかと思います。はい。で、初期消火。こちらやっぱり消防の視点で先ほど最初から話が何回もありましたが、やっぱ火を小さいうちに消せれば延焼拡大しない。延焼拡大しなければ、犠牲者も減ると。で、今、消防ですと、通常火災はですね、よくテレビとかを見るんですけども、今ここで例えばそこで火災があったとなると、消防車がおそらく10台くらいドーッと来て、ドーッと一気に消します。それはあくまで通常の体制でございます。で、震災時になると、先ほど数値あったと思うんですけども、約600件起きた場合に、消防車、行けるかどうかわかりません。1台行ければいいかなと思います。正直。で、1台だとホースもそんなに伸ばせないので、正直消せないと思います。はい。で、そういった時に、消防が行くまでの最初の数秒間、数分間で初期消火していただければ、その火災は火災ではなくなりますので、より、他の災害の方に従事することができます。なので、やっぱり消防がですね、震災時一番恐れているのは、やっぱ火災なんですね。で、実際消防庁の体制としましても、まずは火災。消防署の方は火災を消しなさいというふうに、運用になっております。はい、ちなみに救急車もあるんですけども、救急もおそらく先ほど話ありましたが、まず皆様のもとに行けないと思います。まず道路事情もそうですし、体数もそうですし、様々な事情から行くのは難しいかなと思います。で、ましてこれ今回マンション防災というくくりなので、後ほども話しますけれども、マンションですと、仮に救急隊が到着したとしても、今度マンション登らないといけないんですね。間違いなくエレベーター止まりますんで。で、登ったら今度どうするか、下ろさなきゃいけないんですね。で、人の力でマンション、下ろすというのはですね、非常に苦労します。通常でもですね、消防と救急が協力してですね、共同住宅から人を下ろすことはあるんですけども、それもですね、大の大人が4人5人かかってようやく下ろしている状態でございます。なので、階段を使って人を下ろすというのは非常に苦労するところでございますので、やっぱり怪我をしないというところが一つ一番重要なのかなと思います。で、マンション防災については、東京様の方で後ほどいろいろ話があると思いますが、あくまで触りの部分でちょっと話させていただきました。なので、こちらのポスターですね、あとはデジタルサイネージでですね、それでいろんなところで書かれるよってなってますので、見る機会が多いと思います。またこの期間、同時にですね、1月17日のお昼頃、一斉に X でポストしましょうということもしておりますので、もし皆さんアカウント等フォローしていただいておりましたら、リポストの方をしていただけると拡散されていいのかなと思います。で、正直これを導入に使っていただいて、その後それぞれの自治体がですね、やはり備えとしてはいろいろな事業をしておりますので、あくまでこれは導入です。で、その後、いろいろな事業がありますということで、ちょっとやっていただくということになっております。はい。一応、こちらのポスターはですね、しかもプロのデザイナーに依頼しておりまして、パッと、本当に1、2秒見ていただく。で、さらに考えさせる。で、いうところで、非常にシンプルなデザインということで、ちょっといろいろな事情が入っているものでございますので、ぜひご活用いただければと思いますので、よろしくお願いします。またですね、今、先ほど河本の方の話もあったんですが、自衛消防訓練という話がありました。で、各事業所様にもですね、
の職員の方も住んでいるのはおそらく島内か、その周辺の方かと思います。で、我々はですね、今その職員の方もですね、ぜひこういったことをですね、知っていただきたいということで、今その事業の、会社の方にですね、このポスター貼っていただけませんかとかですね、いろいろ言っておりますので、もし、会社の方でですね、貼っていただける方おりましたら、私の方までご連絡いただければ、ポスターでき次第ですね、お渡しさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい。で、先ほど言いましたけども、これ以外にもいろいろ浮かんだと思いますということで、勤務先、これですね、先ほど今話した内容、こちらになります。はい。で、マンション防災ということで、ちょっと触りの部分だけ、ちょっと我々の消防の視点からの部分をお話しさせていただきたいと思います。お願いします。で、こちら東京都のものですが、東京防災、東京暮らし防災っていうものがありまして、その中から羅列したものでございます。で、電気、ガス、ライフラインが止まりますよ、と。で、在宅避難時の火災危険っていうのがありますよ、と。で、また高層階から地上への移動っていうのは非常に大変ですよ、というところでございます。で、対策は、様々なものの備蓄をすると。で、怪我しないためには、核電対策をしますと。で、カセットコンロっていうのはおそらく使いますので、その危険性を知っていただきたいということでございます。で、今回そのカセットコンロの実験なんですが、東京消防庁過去にですね、ちょっとカセットコンロの実験をしましたので、ちょっと動画を見ていただきたいと思います。前の方ご注目ください。お願いいたします。はい、自動で検知して止まりません。こちら振動台の上に置いてカセットコンロをい出している状態でございます。こういった形で火が大きくなるんですね。実際には震度5強以上の相当の揺れで、異常電子が見られたということで、こういったことがございます。あとは落下実験でございます。これ左上にありますが、これが落ちます。裏返します。実は火が消えておりません。なので、このまま絨毯に燃え移る可能性があります。全部ではないんですけども、レバーから外れないものについては、そのまま燃焼を続ける可能性がございます。あとは、もし震災時に使用していたらということでございますが、こちら、キッチンですね、で使っていて、ラックの方に棚があります。もしこれが可燃物が当たると、当然火がつきます。で、こっちはキッチンではなくてテーブルですね。おそらく震災時はみんな一緒の部屋にいることが多いと思いますので、そういった中で、こういう状態ですと、当然、可燃物に燃え移ります。はい。ということで、実際、震災時にどうカセットコンロを使うかっていうのは正直、おのおののやり方なので分かりませんが、こういった危険性があるんだよっていうのは知っていてもそうはないのかなと思います。で、カセットコンロなんですが、一部消えるものも先ほどありますよと言ったのは、マグネット式のものですと、たまたま取れれば、ガスが供給停止止まりますんで、止まります。で、バネ式のやつは、なかなか外れないので、止まりません。で、実際カセットコンロですね、調べたところあんまりないんですよね。その安全装置というものがついたものが。やはりカセットコンロ結構廉価なものが多いので、多機能性を重視してしまうと今度単価が上がると。そうすると使ってくれないと。で、そもそも使う用途が震災時を想定していないので、メーカーもあまりそういうところに力入れないのかなと思います。はい。ただ実際にはカセットコンロ、おそらく在宅避難っていうのが推奨され始めますと、おそらく備蓄する方、使う方っていうのがいると思うんですが、注意していただきたいかなと。よくカセットコンロで問題になるのは、あれですよね。震災時ではなくて、鉄板とか置いて爆発するとか、そういうのは聞くんですけども、それとは違う危険性もあるんだよっていうのは知っておいていただければなと思います。はい。で、実際マンション火災、すみません。マンション防災ということで、震災時に在宅避難中に今のが起きたとしたら、ライフライン止まってます。エレベーター止まってます。電気止まってます。で、電気止まると、
当然、屋内消火栓使えません。スプリンクラー動きません。ってなりますと、火を消す手段もありません。風呂に水溜めてる人いるかと言われると、おそらくそんないないと思います。で、さらに、共同住宅であれば、廊下に消火器はあります。が、廊下です。取りに行って戻ってきている間に炎症拡大します。で、ご自宅に消火器持っている方、おそらく少ないです。なので、実際震災時に、避難生活中にそのライフラインが止まっている状態で火災が起きた場合、非常に危険です。火を消せないというのがやっぱりありますので、そこら辺実は意外とあまり気づかれていないところなのかなということで、先ほど河本の方からあった消防庁向けマンション防災動画にはですね、こういった内容も含まれてくるのではないかなと私は思っておりますが、はい。はい。ということでございますので、ちょっとこういった危険性があるんだよっていうのを今回ご紹介させていただきました。はい。で、続きまして、ヒアリングのご紹介になります。はい、でこちらはですね、何社かありまして、そちらを聞いたまんまを、ご紹介させていただきます。でまず、最初の A 社でございます。こちらはですね、七尾市、震度7があったところですかね、の管理物件をお持ちのところでございます。で、右についてはいただいた写真でございます。やはりエレベーターが停止して、復旧を依頼したそうです。しかし、エレベーターはやっぱ能登の方が被害が甚大だったので、そちらを優先すると言われたということで、すぐに対応できなかったと。で、あとは地震の影響でですね、玄関の開け閉めができなくなった物件があったそうです。で、外から帰ってきて、家に入れなかったと。玄関が開かなかったと。であとなので、廊下に面したちっちゃい窓があったらしいんですが、そちらから強引に入ったという方もいらっしゃったそうです。はい、あとはこちら、七尾市なんですけど、断水になっておりまして、水が使えなかったと。浄水ですね。それが非常に致命的だったということを、その住民の方から聞いていました。で、あとはですね、家具転倒しましたかと聞いたところ、そういう物件はあったということで聞いております。で、あとはこれ結構なところで発生したそうなんですけれども、クロスですね。それでクロスが引き継げたり、歪んだり、破れたりという物件はいっぱいあったと聞いております。はい。で、やっぱり地震の後にですね、転倒防止の器具を購入に走った方も結構いたんじゃないかなと。実際こちら、私の方で、実は都内のホームセンターですね、の方にもちょっと話聞いたところ、やはり地震の後ですね、売上10倍ぐらいになるところもあるそうです。あとは、結構欲しいけど買えない人が多いということでですね、聞いております。で、東京の場合なんですが、これ能登の後よりもですね、昨年の千葉の方でスロースリップ地震がちょっと話題になりましたので、とかですね、南海トラフですね、の方が売り上げ伸びてるっていうちょっとホームセンターもありました。遠くの地震よりもやっぱ近くで自分たちの近くで起きるっていうところで、そういう心情が働いたのではないかなとメーカーの方は言っておりました。で、対策はどうですかねって話をしたところ、やっぱり共同住宅の一つ、懸念が傷というところなので、傷つかない対策であれば実施したいなと言っておりました。とする賃貸ですと、現状復旧とかいろいろかかってきますので、壁に穴を開けて L 字金具で固定っていうのは難しいということを聞いておりまして、で、我々もしても、それは承知してますので、どうしても絶対やってくださいと言えないので、ただ、対策についても、傷をつけない対策というのも何個かありますので、まずはそういったところは手をつけていただくということで、案内はしております。はい。次お願いします。次がですね、C 社でございまして、こちら七尾市と金沢市ですね。こちらに物件を持つ、管理会社様でございます。こちらはですね、オール電化の物件がもう最悪だったということで、すごい強く言われました。で、っていうのもですね、北陸電力の方で一時期オール電化を推奨している時期がすごいあったそうなんですね。はい、で、やっぱそのオール電化推奨してたってこともあったせいか、そういった物件が多いので、そこが最悪だったと言っておりました。で、オール電化の物件ですと、温水器というものが共同住宅の中にタンクがありまして、そちらで、
水を温めて、随時溜めておくというパターンが多いんですが、それがですね、タンク自体が倒れた。もしくは傾いて水が漏れてきた。という物件があったそうです。やはり水というものはですね、地震起きるとかスロッシングという形でこう大きく揺れるんですね。長周期とかですと。短周期でも影響を受けますが、もう水のその反動力で倒れたということでございます。で、あとは上ですね、高架水槽がありまして、そちらもやっぱり傾いたり配管ずれですね。でそこから漏水が起きて、下に水がドーッと垂れてきたということもありました。あとは壁に温水器をしっかり固定していた物件であっても、壁ごと今度は外れてきたと。固定部はついているが、その壁ごと剥がれたということもありました。ちょっと強度の問題だとは思うんですが、そういった物件もありましたということで、話がありました。で、これ福井県、お隣ですね、の話で、このお話をした時のちょっと社長さんがですね、お知り合いの方と話したところなんですけども、こちらの9階にお住まいの方の水槽、結構熱帯魚が好きだったみたいで、結構いい熱帯魚の水槽をお持ちだったそうです。で、それがですね、やっぱり揺れて、水が出て、魚が出てみんな死んでしまったということで、やっぱ水が大きく揺れたということですね。はい。そういう話を、一つだけ聞いておりますということです。地震発生以降ですね、室内あるいは共有部、敷地内のハプニングみたいなことはですね、すべてもうその管理会社に電話がかかってきていたと。住民の方から。で正直もう対応できなかったと言っておりました。なので、緊急性の薄いものですね、クロスのよじれとか、そういったものについては、もうとにかく写真をメールで送ってくれと。後から対応しますと。で、優先度の高いものから対応していったというふうに言っております。なので、もう電話対応でほぼもうできなかったというのが、こちらの社長さんのお話でございました。で、また繰り返しますが、室内でですね、温水器が倒れた。で、どうしたらいいかっていう問い合わせが多かったので、こちらのちょっと結構緊急性高いものだったと言っておりますが、どうしたらいいと言われてもですね、どうもできなかったと言っておりました。そうですね、あとは受水槽、高架水槽ですね。これ亀裂配管入って水が、止まったと。結局、配管、上げる途中の配管で水が出てっちゃって、上に溜まらなかったってことですね、これは。浄水から上に上げてるんですが、上まで上がらないので、上に上がらない水が浄水として降りてこないということで、水道が止まってしまったということでございました。あとは正月ということで、やっぱり皆さんお休みだったということで、専門の業者やですね、設備の業者さんの確保がね、もう尋常がないくらい大変だったと言っておりました。っていうのも、やはり契約している業者であっても複数契約してますので、もう業者さんも多分、もう手が回らないということで、もうどうにもできなかったと。どんなに言っても来なかったということでございます。で、次はですね、降りたゼロ、その何だっけか。そうですね。同じですね。で、こちらの職員の方もですね、共同住宅に住んでおりまして、そこではですね、高架水槽が水漏れが起きてました。で、それが上から落ちてきて、で、上階の数階分ぐらいは水浸しになっちゃったそうなんですけど、で、たまたまこの職員が元栓の場所を知ってたので、すぐ元栓を閉めて、被害がそこで一旦止まったということです。で、この職員もすぐに参集できませんと。うちのマンションも大変なので、正直、出勤できませんということで、社長の方には電話があったそうです。で、今回この業者さんのキーワードですね。で、高架水槽、受水槽、温水器という水というところが非常にキーワードだったなというお話をされておりました。はい、意外とこちらもなんか報道もあんまされてない情報でございますが、実際の管理会社様からするとこういったことが、キーだったなということがございます。次お願いします。で、次 D 社ですね。こちらは分譲住宅を販売している管理会社様でございます。で、敷地内のアスファルトですね。やっぱり隆起して突起してですね、もう、こう、ぐちゃぐちゃになってたそうです。だから、車が止められない、出入りができないっていう状況でだったそうです。ちなみに、ここ一応金沢市のお話なんですが、金沢市でもそうでしたね。我々が行った時にはそこまでのものはなかったんですが、でもそういったことが
あとはエレベーターは1週間以内で一応復旧はしましたと。で、たまたま閉じ込めというものがなかったからよかったなということです。こちらもやはりエレベーターの業者がすぐに来てこれなかったというので、非常になんか大変だったそうですね。はい。あとはですね、やはり金沢七尾ですよね。こちらはですね、やっぱ都会に比べてコミュニティが強いんだなっていうのをマンションですね、感じたということで、この方8歳児にはですね、埼玉に勤務してたそうです。で、4月になって金沢の方に転勤になってます。なので、8歳児はいなかったんですが、その後やっぱり向こうの方といろいろ話していく中で、コミュニティの強さというものはですね、やっぱ都会よりも、地方の方が強かったなということを言っておりました。あとはやっぱり、扉の立て付けが悪くなったのは何件かあったなと言っておりましたね。ただ、開け閉めできなくなるほどのものはなかったと言っておりました。で、こちら、大手企業なので、災害起きてからですね、東京から応援に来て、全部の物件を一気に調査したと。で、1、2ヶ月で、全部に写真等を確認してもらったということで、ちょっと大手なのでできたことなのかなって思いますけれども、大手で本当にこれは応援体制が、やっぱり大手の、そういう分譲住宅の方はですね、どうも計画しているということでございます。で、ただ、マンションとの合意を取ってですね、もう修繕してくださいと。もうお金はいくらかかってもいいから修繕してくださいというところまではすんなり決まったと。ただ、業者が捕まらない。人が集まらないということで、なかなか工事に取り掛かれない。っていう状況だったと聞いております。で、ただ住民からしたら早く直せよというのをですね、もうすごく強く言われたということで、もう困ったなと言っておりました。あとはですね、これは感謝の事案でございますが、高齢者の宅で家具が倒れてしまった。で、どうしたらいいかわからないということで、管理組合の方に話をしたら、若い人が来てくれて直してくれた。ということで、こういうのもいった、コミュニティの強さというんですかね。やはりそういうものがあるかなと思います。やはり、あとはですね、やっぱりマンションっていうのはですね、一見外から見ると壊れてないので、ちょっとどうしても後回しにされてしまうらしいです。一般住宅の方にやっぱり行ってしまっているので、なかなかマンションの方に来てくれないということで、応急復旧制度とかですね、いろいろあるんですが、なかなか来てくれなくて、っていうちょっと愚痴めいたことを言っておりました。あとは担当者に連絡が取れないっていうことですね、クレームが入ると。正月で担当者も正直休んでたんですが、それに対して電話出ないのはなんでだとかですね、すごいクレーム言われて、すごい困ったなと言っておりました。ただ、管理会社としてはですね、精一杯やってるんですけども、住民の方からしたらやっぱり対応が遅いというふうに取られてしまったみたいでして、対応が遅かったと言われてしまうことが多かったそうです。で、この方も、話聞いた時にも、本当困ったんですよね、っていうことですごい話をしておりました。で、こっちも先ほども同じなんですが、お金がいくら買ってもいいよという組み合わせが多かったということですが、で、業者がやっぱり着工まで時間かかる。で、お客様からすると、やっぱりすぐ治るであろうと思って言っているところが、やっぱりすぐには治らないと。管理会社からするとやっぱりそうではないんだなっていうのは分かっていたんですけども、やはりそこのズレですね、によって、文句を言われるので、非常に困ったと。で、分譲については、温水器が倒れてしまうところがやはりあったそうです。ただ、分譲だと、お客様の設備になりますので、こちら管理会社様の復旧義務等はありませんので、そちらも認識していただいたので、あまり、なんですかね、クレームに発展しなかったと言っております。で、こちらの物件では、クラックですね。壁のクラック、割れですかね。はですね、どっちかというと低層階が多かったと聞いております。次お願いします。で、こちらはまた違う分譲住宅ですけども、こちらはですね、ちょうど管理組合の理事長様に話を聞くことができまして、話をさせていただきました。で、こちらの理事長様のお宅ではですね、まず奥さんはとっさにテレビを押さえに行ったと。身の安全を図る前にテレビを押さえに行ってしまったということで、非常にちょっと危険だったのかなと思いながら、ただやっぱり人はそういう行動を取ってしまうっていうことがやっぱりあるそうですね。はい。で、消防だとやっぱりまずは身の安全を図ってくださいって言ってますので、テレビよりも身の安全を図っていただきたかったところでございますが、
こういった動きをされたというふうに聞いております。で、この方はですね、60数年ここに住んでるんですけども、今まで初めての長い揺れだったなと言っておりました。で、2007年にもですね、能登半島地震あったんですが、この時のきっかけにですね、転倒防止をしていたそうです。で、そのおかげで、今回は特に倒れるものはなかったと言っておりました。で、また、この建物ではですね、昨年の9月に落雷で全戸停電で水が止まったという経験がありまして、で、まず、地震が起きてですね、その後ポンプが動いているかどうか、まず確認しに行ったそうです。で、電気系統が動いていて、水は心配ないだろうということを、すぐに感じていたそうです。で、この方の住んでいる住人、別の住人、A 氏と書いておりますが、その方はもともと原発関係のお仕事をしていた方で、その方はですね、地震発生後、もう独自に周りを全部見回りをしていたと聞いております。で、さらにその後、S 室、この管理組合長と A 氏さんは途中で出会って、それぞれ、別に打ち合わせを何をしてるわけではないんですけども、全部の住戸をピンポンして回ったと。安否確認をしたみたいですね。で、6階に住んでいるお宅もあったんですが、ここは旅行に行っていることを知っていたので、回らなかったということでございます。でやっぱり、こちらのマンションを話聞くと、どこの階のどこどこにどういう方が住んでるかっていうのを大体把握しているということで、高齢者の寝たきりの方がいるとかですね、そういったことは全部頭に入ってますよっていうふうに言っておりました。はい。で、違う夫婦はですね、もうヘルメットをかぶって廊下に出てきたということで、非常に防災意識の高い方がいます。でただ、この方はですね、阪神淡路で実際に被災された方でして、そういった教訓があって、実はもう、この方は玄関に全部を実は置いてるんですよ、というふうに言っておりました。むしろそれをちゃんと共有して知ってることがすごいなと私は思ったんですけども、はい。で、6階にお住まいの方はですね、旅行から帰ってきたらですね、実は冷蔵庫が全部開いていて、冷凍食品とか全部ダメになってしまったということで、転倒はしてないんですけれども、揺れによって冷蔵庫が開いてしまったということでした。正直これは中に入んなきゃ分からなかったので、どうにもないんですが、こういったこともありますよと。で、やっぱりエレベーターの停止は困ったなって言ってましたね。あと、10秒遅ければ、この理事長さん、エレベーターに乗るところだったそうです。はい。たまたま乗らなくてよかったなと言っておりました。はい。で、この方が家具店のやってるの左上にポール式のものをしっかりとつけておりまして、これが非常に役に立ったなと言っておりました。はい。で、この管理組合の方じゃなくて、管理会社ですね。の方ですが、やはりお皿が割れたということはあったなって聞いてて、ただ怪我まではしなかったよと。あとはやっぱボードが外れて亀裂が入った。やはり揺れによってですね、歪んだりボードに亀裂が入ったりということはあるそうです。で、この組合のところではですね、共有部分にラックが多数設置してあるそうです。で、地震後、こういうラックが倒れると危ないから止めたらどうだっていうのを管理組合側に管理会社から話をして、施工して工事したという話をしておりました。で、あとはゴミのコンテナですね。こちらも動かないように固定を実施しているということです。で、逆に新しいマンションで困ったという話がありまして、で、今様々な設備がですね、いろんな仕組みがどうも組まれていると、機械式的にですね、それがですね、作動してしまったがために復旧に時間と手間がかかったということで、本来ちゃんと作動したのでいいんですが、その復旧がなかなか大変だったなっていう言い方をしておりました。はい。で、当然、周りがですね、やはり同じ状況なので、こちらも業者が捕まらないということが非常に苦労したと言っております。で、やはりこちらも古い物件のほど、やっぱり温水器が設置されていて、で、部屋の中のタンクが、倒れたり、配管ずれなどで漏水をしたということで、やはりこちらも水というキーワードが一つあったと聞いております。で、こちら外観ですね。普通に街中歩いて撮ったマンションですけども、
ちょっと見にくいんですが、拡大していくと、上側に穴が開いていたり、ビニールで補強していたりということで、これ我々が言った6月でこの状態なので、半年経ってこの状態だったっていう状況です。はい。で、こういうのが至るところにありました。で、こちらちょっと新聞とかでも話題になってますが、これ、一般住宅ですね。左側、エコキュートですね。エコキュートの中に、480リットルぐらいのおそらくタンクがありますんで、それが壁ごと剥がれている。で、右は、賃貸の中にある。だいたい壁の中で埋まってるパターンが多いんですね。扉というよりは。で、それが手前に出てきて倒れているということで、やっぱ給湯器の温水器は倒れるんだなっていうのが分かったかと思います。で、当庁としましては、家具店対策をしてほしいということで、こちらの右側にあるように、家具店対策ハンドブックっていうのを実は作っておりまして、こちらは、偉い先生方も入ってですね、いろいろ作ったものなんですが、当庁しか持っておりません。意外と全国の自治体様からですね、問い合わせがありまして、どうぞご自由にお使いくださいということで、使っていただいております。はい。はい、お願いします。で、こちら真ん中に4コマ漫画が書いてありまして、ヤクミツルさんの方に書いていただいた漫画になります。非常に簡潔にまとまっていて、はい。やはり4コマ漫画とかですね、人の目を引くのでいいかなと思いますが、はい。不確定対策をしてくださいねっていうお話でございます。はい。で、最終的にまとめますと、今回のヒアリング、あくまで聞いた話なので、あれですが、事実の羅列になりますが、室内被害よりは建物、躯体側ですね、の方が多かったという結論になっております。で、あとは、管理会社と住民の復旧に対するイメージのズレ、こちらが管理会社としては非常に困ったと。あとは水っていうものがですね、意外と実はキーワードであったと。で、これは必ずしも断水による水の被害ではなくて、副次的に出てくる水の被害ですね、様々な。こちらが非常に困ったということで、それぞれの業者さん皆さん話されておりました。で、どちらにしても先ほども最初から話しましたが、怪我をしないということがやはり、まずは大事なのかなと。発災時の怪我をしないですね。それがなければ、その次の段階にまた進みやすくなるのではないかということで、家具や家電ですね、転倒落下防止対策をと。今、おそらく家具といっても大きいタンスとかですね、そういうものをお持ちでない方が多いのかなと思います、正直。であれば、実際家電ですね、必ず皆さんのお家にある、もうテレビ、電子レンジとかですね、そういったものがですね、倒れないようにするだけでも、一定数の効果はあるかなと。正直、阪神・淡路の時の話ですと、電子レンジが飛んできたっていうちょっと言い方をする方はどうもいたそうです。はい。で、例えばその最初のファーストインパクトで電子レンジが飛ばなければ、もしかしたら怪我はしないかもしれない。はい。なので、一発目をちょっとでも耐えてくれれば、怪我をしないかもしれないということで、少しでもですね、確定対策というものをしていただくということがあります。で、あとはですね、ちょっと東大の偉い先生方とも話す機会があるんですけども、その方が言うには、家具店対策は非常にコスパがいいと。耐震化やですね、そういうのに比べて少ないコストで、怪我を防止するためには非常にコスパがいいという言い方を言っておりまして、はい。至るところでですね、発言いただいておるんですけども、我々としてはやはりそこをしっかりやっていただいて、次のフェーズに進んでいくのかなと思います。で、非常に行政ちょっと縦割りの部分がありまして、地震の発生前、発生直後、で、その先の避難生活っていうところで、行政、やっぱりこう縦割りになってます。が、一般の方からすると、そこは正直どうでもよくて、やっぱり一連の流れとして、防災対策というものを知っていただいた方がいいのかなということで、我々サイドもですね、なるべくそういったことができるように、東京都様とも含めてですね、いろいろ連携をしてですね、皆様にいろいろ伝えていければなと思っておりますので、今後ともですね、消防及びですね、東京都の施策等に関してですね、ご理解いただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ご清聴ありがとうございました。はい、河本様、それから磯様、貴重な、情報共有をありがとうございました。皆さんの方からもですね、いろいろとお伺いしてみたいことなど、
多数あろうかと思いますけれども、後ほどまとめてですね、勉強会パートの方で、させていただければと思います。